こんにちは、青猫先生です。今日はずっと話したくて、どうもどうやって話していいか分かんなくて話せなかった話をしたいと思います。それはあの世ってあるのかっていう話なんですね。子どもの頃から宗教っていうのにはなんとなくあまり馴染めない気持ちがあって、むしろ宗教に対する反発から、神なんかいないっていう、いわゆる無神論の立場を取る、そういう時期が長かったんですね。ただその絶対にいるっていう確信がおかしいとしたら、絶対にいないっていう確信も同じようにおかしいと思うんですね。正直な答えっていうのは、いるかいないか分かんないっていうのが、一番正直なんじゃないかなっていう気がしてるんですね。なのでいるとかいないとか考えないで、本当はどうか分かんないっていう、これを不可知論とか言いますけど、そういう考え方でものを見た方が本当に正直なのかなと思って、だんだんそういう立場を取るようになってきました。その宗教的なものだけではなくて、いわゆるオカルトとか、あるいはそのスピリチュアルなこと全般に対してあまりいい印象を持ってなかったんですけども、今まで生きてきて、そうですね、目に見えているもの以上のものがなんかこうこの世にはあるんだろうなっていう感覚は本当にうっすらだけれどもあって、いろんな辛い経験をしてきた中で、なんとなくその見えてきたっていうか、辛い中でこうやっぱそれでも生きていこうとするじゃないですか。そうするとやっぱりそのなんとなくこう導かれてる、こっちの道だよって導かれてる、そういう感じをだんだんと感じるようになってきたんですね。でその積み重ね、細かなことの積み重ねで、まあ否定できないなっていうふうになってきたと言った方がいいのかな。今はっきりと覚えてることだけ言うと、本当赤ちゃんの頃、おじいちゃんに結構世話をしてもらうことがあったんですね。面倒見てくれたんですけども、おじいちゃんがなんとなくこう私の人生に見守ってるというか、なんとなく導いてる感じがした理由が3つぐらいあって、神様も信じてないし、スピリチュアルなことも信じてない、状態で実際に起きたことなんですけど、まず一つに、高校生の頃だったかな、自分の部屋にいて夏休みだったんですね。それでバッハの曲がたまたまその CD であったんで流してたんですよ。まあ、普段そんな曲一切聴かないんですけど、まあなんかたまたまその日は聴いてたんですね。そしたら部屋で一人で聴いてるうちに、なんか急に涙がぐわーっと出てきて自分でもなんで泣いてんのか全くわからないんですけど、涙が止まんなくなって、で自分でも全く理由わかんないんですけど、いきなりおじいちゃんって言って泣いたんですよ。意味わかんないじゃないですか。赤ちゃんの頃そのおじいちゃんに面倒見てもらったっていうのは本当遠い記憶で、思い出すこともないし、おじいちゃんの写真を見ることもないし、とりあえずおじいちゃんっていうものがその私の生活365日の中で1日たりともないというか、見ることも考えることも、写真を見ることも、おじいちゃんのことを考えることも思い出すこともない、そういう生活の中で CD を聴いてる時にいきなりこう涙がぐわーって出てきて、おじいちゃんって なんだこれはと思ったんですよ。もう自分はコントロールできないような。それでですね、なんかこんなことあったよってこう家族に話すじゃないですか。そしたらなんと、あなた今日おじいちゃんの命日だよって言われたんですよ。そのこともちろん知らなかったし、潜在的に思い出したのかとも思うんですけど、そのことについて一切話さなかったんですよ。私のうちってその命日にお墓参り行こうとかそういうこともしないんで、今日が命日だって話もしてないし、聞いてもいないし、だから本当の説明のつかない偶然だったんですね。頭に大きなハテナマークがついたまま、そうですね、日は過ぎてったんですけど、
2回目は大学受験の時なんですけど、私地方から出てきてホテルに泊まったんですね、前日。それでただその開放感で実家を出てその東京のホテルに泊まってる、一人で泊まってるっていう開放感で、まあ、夜遅くまで楽しく遊んでたんですよ簡単に言うとまあ寝坊しちゃったんですねで、まあ、非常にもう本当にギリギリのところまで寝てたんですけど、起こされたんですよその時。でもちろん一人で泊まってるから誰に起こされたんだって話なんですけど、おい起きろって言われたの聞こえたんですよ。それがおじいちゃんだったと感じたんですよ。またこれもおじいちゃんのことなんか考えてないし、思い出してもいないし、全く、おじいちゃんと程遠い生活してたんですけど、おじいちゃんらしき人におい起きろって起こされたんですよ。起きた時は今の声はおじいちゃんだとかそんなこと考えてる暇なくてとりあえず電車に乗んなきゃってことで、もうものすごい人生最高速でチェックアウトして、もうダッシュで、もうこんな走ったことないぐらい走って、試験会場までもう心臓が引きちぎれるぐらい走って私最後だったみたいでその試験会場のそのスタッフさんたちがみんな私が全力で走ってるの見て拍手してくれてなんか走れメロスみたいになってて、試験開始のほんのなんかもう数分前とかに教室に滑り込んで、で気づいたら靴下履いてないし、で鉛筆とかも忘れちゃって、急いでなんか周りの人に借りてところがですね、寝坊してものすごい走ったじゃないですか。だから体のこう血の巡りがものすごい良くなってて、また緊張とかも一切なくて、緊張っていうかもうなんだろう、絶好調みたいな感じになってて、体も心も。それでなんか試験受けたらもうスイスイ溶けちゃってなんか知らんけど、でそれで今その大学受験終わって帰るじゃないですか。帰った後、あれなんだ、あれ誰が起こしたんだみたいな話で、おじいちゃんみたいなことですよね。それが2つ目なんですね。で最後ですね、そのおじいちゃん その妻、いわゆる私のおばあちゃんですけれども、はおじいちゃんよりもずっと長生きして、私がその18とかね、19とか20歳ぐらいだったかなになるまで生きてたんですけれども、おばあちゃんは実家にずっと一緒に、私の親と一緒に住んでたんですね。でおばあちゃんが心臓麻痺を起こしてしまって入院することになったんですよ。それでまあ実家に帰るじゃないですか。で母親に話を聞いたら、その夜心臓発作が起きたと。で何が起きたのって言ったら、なんとその私の母親がおじいちゃんにですね、おい起きろ、おばあちゃんが死ぬぞって言われたんですって。で飛び起きるじゃないですか。死んだはずの父親に、おい起きろ、おばあちゃんが死ぬぞってはっきり言われたんですって。で母親飛び起きて、それでおばあちゃん2階だったんで2階見に行くじゃないですか。そしたら本当に心臓麻痺を起こしてたっていう、で結局それが原因で、まあ、しばらくは後に死んじゃうんですけど、亡くなっちゃったんですけど、わかります？私は神も宗教もオカルトもスピリチュアルも信じてないけれども、ここまで重なるとん？っていう感じになるじゃないですか。で、まあ、それでもですね、スピリチュアルとか、そうですね、ほぼ金儲けのためだと思ってたので、ただ興味は湧いたので、まあ、読むじゃないですか。で読んだりこういろんな人を観察したりすると、そのスピリチュアルとやらの、やっぱりインチキだな、違うなって判断することがまあほぼ全てで、でも興味あるから読んで、あこれダメ、読んで、あ違う、見て、あ違う、
まあ、そういう感じをずっと繰り返したんですね。でも常にハテナマークは頭にあった、そんな感じなんですね。